ねえ、これまだやってないの？本当に使えないわね。私が品出しをしていると、いきなり私の横に台車が置かれた。その声の主は、通称おつぼね。私たちパートはこの人のことを嫌っている。でも、この仕事、パートじゃなくて社員がするって店長が。台車を避けながらおつぼねに言うが、口答えするんじゃないわよとピシャリと言ってバックヤードに引っ込んでしまった。私の名前はかなえ、35歳で、夫と娘の3人暮らしだ。娘が小学校に上がってから近所のドラッグストアでパートをしている。社員は少なく、ほとんどがパートだ。そんなパートたちからおつぼねと言われているのは、私よりも一回りも年上のゆかという社員。今年で50歳だという店長とは仲がいいのだが、それ以外からは嫌われている。自分の仕事を押し付けてくるし、社員にしかできない仕事をいくら言ってもやってくれないから、こちらの作業が滞ることもある。それによくバックヤードで店長と喋っていて、どう見てもサボっている状況が多々あるのだ。しかも私たちパートを散々バカにするくせに、なぜか私たちが休憩中に話をしていると割り込んでくる。人の真似をするのが好きなようで、特に今流行っているものやハマっているものの話題は危険だ。パートたちはお弁当を作ってくることが多いのだけど、お弁当を食べながら、このおかずが手軽で美味しいなんて言うと、翌日おつぼねが真似をしてお弁当に入れてきたこともあった。このハンドクリームが良かったと言えば、おつぼねがそれを買ったらしく使いながら自慢してくることもある。正直これが一番ストレスだ。この前はうちの店で扱っている新商品のパンだった。私はそのパンが美味しくて気に入ってしまい、休憩中に買ったり、帰りに買って行ったりしていたけど、それを知ったおつぼねは売り場に3つあったパンを買い占めた。私はそれを知らずに、今日は売れてしまったみたい、と他のパートに行っていたら、目の前でおつぼねがそのパンを食べ始める。これ美味しいのよね。と、こちらをチラチラと見てきたときは、殴ってやりたい気分だった。じゃあ、そんな話をしなければいいと思うかもしれないけど、家に帰れば子育てに追われて、ゆっくりおしゃべりできる時間も、相手も、ここくらいしかないのだ。もちろんおしゃべりできるのは、休憩時間とお昼休憩の間だけ。それでも、子育て中の私たちにとっては貴重な時間だ。パートは同年代の主婦ばかりなので、みんな同じ思いをしている。ところが最近、おつぼねのことで思わぬ事件が起こった。おつぼねは口うるさい割にどこか抜けているところがある。この間、おつぼねがホストクラブの名刺を見ながらニヤニヤしているところへ、私と他のパートが遭遇した。おつぼねは、あっと声を出しながら名刺を裏返して机に置いたが、何を慌てていたのか、そのまま名刺を置いて出て行ってしまった。私が忘れ物だとそれをめくってしまい、ホストの名刺だと発覚。あのおつぼねがホストにハマってるなんて想像しただけで面白い。と、パートの間では最近の話題になっている。そんなある日、たまたまスマホでインターネットを見ていると、私好みの記事が出てきた。トマトジュースが美肌や腸内環境にいいという。普通にトマトを食べるよりもトマトジュースの方がいいらしい。子育てをしていると美容にかける時間もなくて肌荒れが気になっていたところだ。それに便秘もなりやすい方だし、今まで試したことないけど、もしかしてトマトジュースがいいのかもしれない。でも種類がたくさんある。どうせ試すなら効果があるものにしたいと思って口コミを調べる。すると評価が良くて比較的安いものを見つけた。ネット通販限定らしいが、それは私にとって好都合だった。
おつぼねはネット通販というものを毛嫌いしているので、これなら真似される心配がない。そう思い、私はそのトマトジュースを注文した。数日後、トマトジュースが箱で届く。飲んでみると味もいい。私は早速、翌日からパート先にそれを持って行った。休憩中に飲んでいると、パート仲間も休憩に来たので、ネット通販で購入したことを話す。トマトジュースってそんなにいいんだ。続けてみてよかったら教えてよ。私も肌荒れひどくてさ。パート仲間はそう言って、私はうなずいた。そこへおつぼねが入ってくる。多分、私たちの会話を聞いていたのだろう。私の手元に視線を感じる。しかし、相手にするのは面倒なので、お疲れ様ですと挨拶だけして席を立った。それから私は、朝礼の前にトマトジュースを休憩室の冷蔵庫に入れるのが日課になった。しかし数日後、休憩に入ってトマトジュースを飲もうとすると、冷蔵庫から姿を消していたのだ。なんで？名前も書いてあるし、同じものを飲んでいる人はいないし、間違えるはずがない。すると、空になっているトマトジュースのペットボトルがゴミ箱に捨てられていることに気づく。しかも、名前を書いておいたラベル部分は剥がされていた。これは嫌がらせ。こんなことをする人はおつぼねくらいじゃないだろうか。いや、でも、さすがに証拠もないのに疑うのは、もしかしたら何かの間違いかもしれないし。私はそう思って、その日は何も言わずに帰った。しかし、その次の日も同じことが起こる。さらに次の出勤日にも起こり、さすがにこれは間違いなんかではない。そう思った私は犯人を突き止めることにした。まずは周りに聞いてみるが、やっぱり犯人は誰も知らない。でも他のパートが、自分も冷蔵庫に入れていたデザートがなくなっていたことがある。という。すると他にも、冷蔵庫に入れたものがなくなった。という声も。やっぱり怪しいのはおつぼねだ。他のパートの話を聞くと、私がトマトジュースを冷蔵庫に入れてから捨てられるまでの時間が分かってきた。私の出勤時間は開店の10時からだけど、その15分前に朝礼がある。私は朝礼の前にトマトジュースを冷蔵庫に入れる。朝礼は休憩室でやるから、冷蔵庫を誰も開けていなかったのを確認している。11時から出勤するパートは出勤した時にはトマトジュースのペットボトルは捨てられていたという。ということは、約1時間の間に犯行が行われているということだ。その時間、店内で姿を見かけていないのは店長とおつぼねだけ。私はてっきりおつぼねが犯人だと思っていたけど、それらしきペットボトルを店長が持っているのを見たという証言があった。店長が？じゃあ、今までの冷蔵庫の盗難事件も店長が犯人？私は仕事帰りに店を出てから他のパートとこそこそ話した。でもみんな店長だけでなくおつぼねも怪しいと思っている。トマトジュースを持ってこないという選択肢もあったけど、ここまで来たら犯人をあぶり出さないとなんだか気持ちが悪かった。とはいえ、犯人を目撃するまでトマトジュースを与え続けるのは非常にもったいない。そこで私はあることを思いついた。翌日、私は作戦を決行する。その日はいつもより暑かった。それに新商品の入荷が大量にあり、品出しや業務の引き継ぎも多い。私は冷蔵庫にいつも通りトマトジュースを入れ、売り場で品出しの確認をしてから、朝礼のために休憩室に戻った。朝礼では店長がその新商品について話し出す。いつもあまり話さない店長だが、この日は話すことが多く、
それに加えて暑かったので、話し終わった店長は喉が渇いたらしい。朝礼を終え、準備をして、全員が売り場に向かおうとしたとき、私たちの背後で大きな音がした。振り返ると、店長が白目を向き、泡を吹いている。しかもその周りには赤い液体が。誰もが店長は血を吐いて倒れたのだと思い駆けつける。すると、店長の横にはペットボトルが落ちていて、そこからは赤い液体が流れ出ている。私のトマトジュースだ。その様子を見て、おつぼねは青ざめ、立ち尽くしている。他の社員が店長に声をかける。店長は起き上がり、なんとか声を出した。水！社員は自販機まで飛んで行き、水を買って戻ってくる。そして、店長が水を飲み落ち着くと、おい、ゆうか、なんだこれは！と、おつぼねに向かって怒鳴った。全員の視線がおつぼねに刺さる。私はトマトジュースを盗んだ犯人が店長なのかと思っていたが、一体これはどういうことだ？すると、おつぼねは私を睨みつける。ちょっと、かなえさん、どういうことよ？あのトマトジュースに何か入れたの？あまりに突然すぎる展開に、私は間の抜けた声を出してしまった。あのトマトジュース、店長が気に入っていたのよ。だから私がいつも店長に渡してたの。それなのにどうなってるのよ。おつぼねが私に迫ってくる。ちょっと待って、どういうことなの？どうして私が責められてるわけ？ゆかさん？つまり、あなたが私のトマトジュースを盗んだ犯人ですか？で、それを店長に渡していたと。そう言うと、おつぼねは悪びれもせず、そうだけどと言った。その言葉に、私は一瞬固まった。おつぼねは正気か？なんで盗んだことを堂々と認められるのだろう。私には理解不能だ。その態度に、私は今までの溜まっていた怒りが爆発。はぁ？何言ってんですか？私、名前もちゃんと書いてましたよ。それに、私がトマトジュースをネット通販で買っていることも聞いていましたよね。どうして私のものって分かっているのに、それを店長に渡すんですか？どういうこと？おつぼねは、私のあまりの勢いに一瞬ひるんだが、なぜか私のことを鼻で笑ってくる。はっ！だったらあなたが毎日店長に差し入れしなさいよ。はぁ？あまりに意味不明すぎて、私はまた同じ言葉が口をついて出た。どうしたらいいかわからないといった顔で、あわあわとしている社員。他のパートは私と同じで、おつぼねを睨んでいる。このまま不毛な戦いが続くかと思われたが、意外な人物の言葉でおつぼねが黙った。お前どういうことだ？今までのものはかなえさんのトマトジュースだったっていうのか？店長のその言葉で、おつぼねは一気に青ざめる。店長は続けた。評判がいいからネットで買ったって言ってたよな。私はネット通販なんてやり方がわからないから、代わりに買っておいてくれってお金も渡した。じゃあそのお金はどうなったんだ？おつぼねは青い顔で店長と私を交互に見る。そして、その場を取り繕うための嘘を並べ始めた。あれは、私がかなえさんにお願いして買ってもらったんです。だからお金は彼女に。そこまで言った瞬間に、私は口を開く。もらってません！大きな声で言うと、おつぼねは目を見開いて、ものすごい顔で私を見てきた。パートのくせに口答えなんてするんじゃないわよ。いいえ、口答えしてはダメでしょ。おつぼねは店長に責められ、うまく言い訳もできず焦って、
私に向かってお決まりのセリフを言いかけた。でも途中から何を思ったのか、口調をやや丁寧に変えてきたのだ。本人は必死なんだろうけど、その様子がおかしくて、周りのパートが吹き出した。私も思わず笑いながら店長に向かって言う。お金なんてもらっていませんし、買ってほしいとか譲ってくれなんて一度も言われたこともありません。だってゆかさん、ネット通販なんてできないでしょ？自分で言ってたじゃないですか。この商品はネット通販限定なんです。私はいつもあなたに真似をされるのが本当に嫌で、あなたがネット通販を毛嫌いしているのを知っていたから、わざわざこれに決めたんですよ。でも休憩室の冷蔵庫に入れるたびに盗まれるようになって、何日も続いて困っていたので、今日はタバスコを入れてみました。そう言うと、その場が凍りついた。パートから小声で、かなえさん、トマトジュースにタバスコ入れたの？と言われたので、私は大きくうなずく。そうだけど。だって私のトマトジュースを盗んで飲んでいる人を炙り出したかったんだもの。タバスコなら混ぜたってわかんないでしょ？それに、万が一今日に限って誰も盗まなくて、私が自分で飲むことになったとしても、私、超辛党なんで美味しく飲めるし。実際、家でタバスコ入れて飲んだら美味しかったのよね。ちなみに、そこにウォッカを足すと、ブラッディメアリーっていうカクテルになるの。これがまた美味しいのよ。お酒好きが高じて、ついつい力説してしまったが、私は店長にこれを飲ませてしまったことを思い出し、我に返った。店長は確か、辛いものがとにかく苦手だったのだ。店長、すみませんでした。そういうわけで、私はこれを飲んだ人を炙り出して、謝ってもらいたくて、それに今までの盗んだ分のお金も返して欲しかっただけなんです。まさか盗んだのがゆかさんで、それを店長に飲ませているとは思わなかったし、何よりいつもペットボトルのラベルには大きく名前を書いていたんです。でもラベルを剥がして店長に渡していたってことですよね。今日はタバスコを入れるために一度開封しているし、いくらなんでも開封してあるものを盗まないだろうなぁとも思ったので、こんなことになるとは。すると周りのパートもうんうんとうなずき、確かにいくらなんでもやりすぎよね。ねえ、もしかして今まで私たちが冷蔵庫に入れたものを盗まれてたのって。という。先ほどの私の話で沈黙しているおつぼねは肩をビクッとさせる。その様子を私は見逃さなかった。ああ、そういうことですか。今までの犯人は全部あなたということですね。てっきり自分で食べたり飲んだりするために盗んでいるのかと思ったけど、もしかして全部店長への貢ぎ物ですか？店長はきょとんとした顔で聞いていたが、ようやく話が理解できたようで、いきなり怒り始める。まさか今までこれが美味しいとか、おすすめとか言って持ってきたのは、全部冷蔵庫から盗んだものだったってことか？私はその度にお金を払っていたぞ。それはどうしたんだ？休憩室はざわつき始めた。ゆかさん最低ですね。パートの方からボソッとつぶやく声がする。みんなの冷たい視線に耐えきれず、おつぼねは意気消沈して顔すら上げない。その時、開店時間を告げるアナウンスが流れたので、周りは売り場に急ぎ、休憩室には私と店長とおつぼねだけが残った。ゆかさん、自分の口で説明してもらえますか？私がそう詰め寄っても、おつぼねは唇を噛み締めたまま無言でいる。私はため息をついておつぼねに詰め寄った。あなたが私のトマトジュースを盗んでいた犯人ですよね。間違いないですね。頭に来ていたので、だんだん強い口調になってしまったが、それに驚いたのか、おつぼねはうなずく。店長から購入したお金をもらって、
それは自分の懐に入れてたんですか？おつぼねはだんだんと涙目になって、もう一度うなずいた。どうしてそんなことを？お前がねだってくるものはちょっとしたものが多いし、この間だってハンドクリームが欲しいとかって買ってやったよな。そのくらいなんでもないと思っていたが、どういうことなんだ？お前と付き合って1年、最近わからないことだらけだよ。いきなりの店長の爆弾発言に私は驚いた。付き合ってるんですか？あれ、じゃあ、ホストに貢いでる話は？うっかりを装った私の発言に、店長は目を見開く。ホスト？すると、おつぼねは焦り始めた。どうやら、おつぼねはホストに貢ぎすぎて金欠だったようだ。それでちょっとしたものすら買えなくて、店長にねだっていた。私たちの真似をしていたのも、ホストとの会話の話題作りだったらしい。そのことを知った店長は激怒。もうお前とは縁を切る。それに、今まで払った金を返せ。冷蔵庫から盗んだものもすべてだ。もちろんパートのみんなにも弁償して、きちんと謝罪もするんだ。すぐに払わないなら本部に窃盗していたと報告するぞ。おつぼねは顔面蒼白で小さくうなずいた。その後、私たちは今まで盗まれたものの金額を支払ってもらった。従業員にすべて知られてしまったおつぼねは居づらそうにしているが、移動願いが通らないらしく、今もうちの店にいる。店長も私たちに謝罪してくれた。店長は事態を重く見て、やはり本部に報告したらしく、おつぼねは減給処分になった。私ならそんな状態で働けないが、どうやらホストに貢いで借金もあるようで、仕事を辞めることもできないのだろう。あれ以来、私たちの会話に入ってくることも、真似をされることもない。空気になっているおつぼねはまだいるが、ストレスもなくなり、私たちは楽しく働けるようになった。